東京ヴェルディ by アルビザッポ、まあ、今のところ半分登録者の半分ぐらいがアルビエックスサポーターという噂のこのチャンネルです。はい、よいしょ。で、ヴェルディ絶対に勝ってくれ。スターレンさん、ありがとうございます。マサル TV さん、ゴンリリア、ヴェルディ応援してるので絶対に勝ってください。はい、ありがとうございます。まあ、今日は、まあね、多分J2 の他のサポーターの皆さんも、ヴェルディ勝ってほしいと思ってるはず。だって、琉球が、今、上位だから。ん?ちょっとね、一回負けてね、落ちてほしいとは、思ってるはずですよね。スタジアムの、バズを用意してなかった。これは雑談用のやつだ。ということで、間もなく試合開始です。なんか今ツイッターがバグってて、ちゃんと告知ができなかったです。ので、告知ツイート、リツイートとかしてもらえると、助かります。よいしょ。さあ、緑の服着て、戦う、俺たち。緑の、この、最高さ、木管楽器から金管楽器に、ね、金属製のやつにアップデートしようかとも思ってるんだけど、どうでしょう。心は、誰にも負けないぜ。愛している東京、歌おうぜ。シャララー、シャララー。愛している東京、戦え。シャララー、シャララー。あ、トーマスさん、ゴリラ。今日の対戦相手、FC 琉球なんですが、まあ、とにかく、強い。ここまで7試合で、3失点しかしていない。そして6勝1分け。強いですね。で、元ヴェルディの、阿部拓磨選手とかが、います。なんか、阿部拓磨とか、阿部拓磨、あとね、風間兄弟とか、清武の弟とかもいて、まあ、J1 でやってた人が、もう結構いますね。全力応援で絶対勝利。イエーイ。そんな感じで。で、ヴェルディ、相手はね、リーグ戦。3失点しかしてなくて、ヴェルディは17失点で最多失点なんだよね。まあ、新潟に7点取られたからなんですけど、ちょっとなんか、かなり差はあるんじゃないかという不安もありますが、これ勝ったら、まあ、大きい、すごい、大きい。しかもこれアウェーですから、この試合は、まあ、かなり不利な、試合にはなると思うんですが、勝ったら大きい。ということで、選手入場。俺のヴェルディ。おーおー。俺のヴェルディ。おーおー。俺のヴェルディ。おーおー。ヴェルディ、愛してる。お
のペ、あ、なんか琉球のホームってすごいちっちゃいですね。メルディ、おーおー、俺のメルディ、おーおー、俺のメルディ、おーおー、のメルディ愛してる、俺のメルディ、あ、永遠心さんゴリラ、おーおー、俺のメルディ、おーおー、俺のメルディ、ペルティ愛してる。琉球もさ、ホーリーホックと同じで、あの、ゴール裏じゃなくて、バックスタンドでメインで応援するような感じなのかな。はい、ネクイエムさん、ゴリラ。さあ、今日も点を決めてくれるか、佐藤亮が。あー、妻さん、ゴリラ。ということで、ベルディ。はい、今日は、SC 琉球、めっちゃ強そう。絶対強い。ここまで、無敗。はぁ、あ。さあ、どこまで、やれるんでしょうか、ベルディは。まあ、まずは、失点しない、ことですね。ベルディ、最近なんかスタメンも、固定してきましたが、ベルディなの。今日、ババセイヤが中盤で出るんじゃないかということで、まあ、若干守備重視な感じにしたでしょうか。まあ、ババがアンカーか、加藤がアンカーか、ちょっとわかんないんですけど。おー、ババセイヤ、おー、おババセイヤ、おババセイヤ、おおババセイヤ。ん、なんでかおりちゃんとライカちゃんとカニコちゃんとセッカさんの話に、まあ、みんな仲良くしてるけど、あんまりなんかこの場にいない人のお名前はちょっとなんかお控えください。さあ、元ベルディのストライカーだった阿部拓磨選手が相手いますね。新旧のベルディのエース対決になりそうです。うん、さあ、間もなく試合の始まりです。はい。ん？オッケーオッケー。ん？なんか予想では、442じゃないかという説。失礼しました。オッケー。ん？なんか、442なの？ババセイヤは中盤。まあ、加藤剛健と、ババ。どっちが中盤で起用した方がいいのか問題。まあ、馬場の方が若いからね。まあ、ベテランの人の方が後ろにいた方が守備は安定しそうみたいな雰囲気はあるよね。うん。まあ、若い選手に最終ライン入らせると責任重大になっちゃうから。まあ、守備的な中盤のポジションで伸び伸びやれるのかなって。風が強いですね、沖縄。リバプール&レアルマドリードからチャンネル登録しました。イェイイェイ、ありがとうございます。まあ、あの、海外サッカーはリバプール見ることが多いですね。あ、なんか、パリピみたいな、手の形になってる。風が強いですね。さあ、ベルディ、沖縄遠征ってめちゃめちゃ大変だよね。もう、海外遠征と、ほとんど変わんない。さあ、17時3分になりました。
ックオフかな。さあ今キックオフ。さあこの四国や九州での遠征も弱いとされているヴェルディ、今日は沖縄の遠征、さあどこまでやれるのか。俺らの力見せてやれよ。おお、東京ヴェルディ。おおお、いきなりシュート打たれた。おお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 お、東京ヴェルディ。おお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 お、東京ヴェルディ。おおお、俺らの力見せてやれよ。おお、東京ヴェルディ。おおお、清武の弟のシュートでした。清武浩樹選手。清武の弟っていう言い方は良くないね。富士の弟みたいになっちゃう。うん。さあ、ヴェルディ、いきなりコーナーキックのピンチ、守りたい。東京、ニアポストクリア。これは佐藤龍馬がクリアしました。ちょっと佐藤龍馬選手さ、玉田に雰囲気似てんだよね。さあ、ファーポスト、ボールが流れてる。さあ、もう一回寄せる。うん。さあ、一旦下げたボールを奪えるか。山下が奪い切ればチャンスでしたが、ここはメイヤルアで抜こうとしましたが、失敗。メイヤルアっていうのは、ボールと進む方向、まあ、フェイントの一種ですね。裏街道とも言う。さあ、ハイプレスに行く。なんか今日ヴェルディ2トップ気味ですね。守備重視のシステムにしてくるかもしれません。さあ、阿部拓馬がサイドに流れている。さあ、ここははっきりクリアしてく。うん。レッツゴーヴェルディ、レッツゴー。レッツゴーヴェルディ、レッツゴー。レッツゴーヴェルディ、レッツゴー。ちなみに阿部拓馬選手も大学を卒業してヴェルディに入団したので、立場としては今の佐藤龍我選手のに結構似てるんですよね。レッツゴーヴェルディ、レッツゴー。どーっとカウンターを受けてしまってる。3対3、やばい。守り、さあ、マテウス、おーっと、誰も触れなかったけど、ボールが流れてくれました。助かったね。マテウス。ヴェルディはね、調子上がってきましたね。今んとこ、2連勝です。いやー、このクロス、マテウスが、軽く触ったんでしょうか。うん。今、ダゾーンでさ、謎の文字が出なかった。素材送り終了っていう。なんか、文字が出た人いました？あんな文字が初めて見たんですけど。ちょっと、バグったのかな？子猫さん、ゴリリア。おい、おう。最終ラインからのパス回し。あっさり奪われてしまった。あ、出た。じゃあ、ダゾーンのちょっと、ミスですね。今日は、未だ無敗の FC 琉球対ヴェルディの試合です。そして、永井監督も現役時代は、琉球でプレーしてたことがありました。もうあの頃の永井さんは完全になんか沖縄人みたいな雰囲気だったよね。小野伸二もそうだけど、琉球でプレーしてるとずっと沖縄に住んでる人みたいな雰囲気になりがち。やっぱ暑いんでしょうね。ヴェルディに勝ってほしい。もちろん渡辺淳さんゴリラ。東京ヴェルディ、東京ヴェルディ、東
超ウェルディ。さあここは無理せずに繋がずにロングボールを蹴って、風が強いから結構ボールが流れやすいのかな。おっと、清武幸喜選手を荒々しく削った。あ、あやとさん、ゴリラ。ま、兄が有名な清武選手ですが、この弟の幸喜選手はフィジカルが強いなっていう印象です。ババ、ここはカードが出ませんでした。ババセイヤ、今日はボランチです。F1 の配信開始まで。どうぞどうぞ。はい。さあ、風が強いな、沖縄。相手の選手は、まあ、みんな強そう。さあ、この位置のフリーキック。おっと、グランダーレ。これは意表をついてきました。琉球。あ、柿梨さん、いらっしゃいませ。はい、どうも。ヴェルディがメインなんですけど、今のとこ登録者の半数ぐらいが、新潟のサポーター、説が濃厚なチャンネルです。うん。ちなみに、新潟戦の、同時視聴、1万再生いきました。ありがとうございました。うん。まあ、アーカイブがじわじわ伸びて、さあ、ヴェルディ、久しぶりにボールを握った。さあ、パスの出しどころに、苦しみました。悩んでますね。とりあえず、出すとこがないので、ディフェンスラインでパスを回している。まあ、探り探り、相手もプレスに来ないので、じっくり。まあ、変に引っかかってカウンターが一番怖い。お、これは、いい感じに前に収められた佐藤亮が。そして、梶川から、一旦戻す。ん。おう。ヘルリーの3連勝。ね、新潟サポの方が多い。あっと、今度は、イエローカードが出そうです。加藤貢献がイエローカードかな。これは後ろからやってしまいました。ん？さあ、元ウェルリーも、阿部拓磨もめっちゃ削りました。カードは、あれ、出なかったかな。さあ、ディフェンスラインで、ウェルリーパスを回す。今度は詰めてくる。琉球。さあ、さばいた。ん？ちょっと中盤の構成を変えたから、パス回しに苦労してる感のあるヴェルディです。ん？さあ、佐藤亮我選手も、今、欲しかった位置と、パスのイメージが若干違ったか。パスがずれまくってるのは気がかりです。さあ、山下が裏を狙う。もう、これは相手のワンタッチがあったんで。キーパー。ん。沖縄出身ですが、現在東京に住んでます。どこ応援したらいいですか？大城さんかな？好きな方で。まあ、このチャンネルは、主に、ヴェルディ応援してますけど、どうぞ、どっちでも。ん？新潟ねえ、違う。ん？よ。緑の服着てー。戦う、俺たち。緑の心は、
誰にも負けないぜ。愛せる東京歌おうぜ。シャララシャララ、愛せる東京戦え。シャララ、あ、スルーパスの対応がちょっとお見合いになってる。危ない危ない。はっきりして、はっきりした。ん、さあここは逆に琉球の前が結構スペースが空いてる。差し掛ける福村、梶川が横パス、そしてシュート。最後上がってきた若さ、そこまで上がってきた。サイドバックが、ミニサイドバックが左のハーフスペースまで上がってきてシュート打ったんですけど、これは大胆な攻め上がりですが、その後が2バック気味だったので、もうカウンターが怖いねみたいな。さあここはクロスを許してしまう。なんとか平が競り勝ちました。やっぱ平がいると安定感が違う。あ、レクイエムさん、またね。いや、今の際どいプレイでしたね。競り勝ってないじゃん。相手がうまく合わせられなかっただけでしたね。パスミスになっちゃった。ふう。よいしょ。ララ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 ラ。ベルデブランコレ。ベルデブランコレ。ベルデブランコ、ベルデブランコレッツ。ララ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 ラ、ベルデブランコレッツ、ベルデブランコレッツ、ベルデブランコ、ベルデブランコレッツ。パスのズレが気になりますね。確かに。ちょっとなんか、中盤の構成が変わったのと、あと風が強いんで、ずれてる。いや、今のマテウスの飛び出しもちょっと怖かったですね。やっぱ風が強くて、ボールがさ、思ったところよりも来なかったり、伸びたりとかしてるんだと思います。それで、クロスの対応がやばかったり、パスがずれたりとかしてんのかな。あと、ここは、倒れてますね、ベルディ。山下が痛そうにしてます。大丈夫かな？山下良也。いや、良也。さあ、大丈夫そうなので、そのまま、相手のコーナーキックです。さあ、ニアリ跳ね返したい。跳ね返した。はい、強肩富田さん。富田さん、こんにちは。今日は相手が、まあ、沖縄のクラブで、沖縄でやってるので、今日は沖縄っぽくしてみました。さあ、間に入ってこられる。そういえば、琉球も外国人選手全然いないですね。ただ J1 経験者が多くて、選手層が厚いって感じはしますね。ここも、なんとかディフェンスしました。琉球のコーナーキック。はい、さーい。あべ、アイさん、ゴミだ。ま、これだけ風が強いと、琉球の選手も、なんか、パスを繋ぎづらいんじゃない？
ここは琉球。無理に繋がずにロングボールを蹴ってきている。そして今度は、ヴェルディが、綱に返す。まあ、基本、琉球は、そんなに無理にプレスに来るタイプではなくて、まあ、待ち構える、リトリートして、守るタイプですね。ああ、見事にパスを引っ掛けられてしまった。危ない危ない。風を制した方が、勝ち。ここまで風が強いと、若干、運もありそう。風の大地みたいになりそう。レッツゴーヴェルディ、レッツゴー。レッツゴーヴェルディ、レッツゴー。レッツゴーヴェルディ、レッツゴー。お、レッツゴーヴェルディ、レッツゴー。なんかこっちがドリブルで上がっても全然取りに来なくて、パス出すのをひたすら待ってますね。琉球。マッツンさん、おりだ。いらっしゃいませ。今日は、J2 で無敗の FC 琉球が相手です。全然なんかドリブルに対してね、取りに来ないんです。で、パスを出すのをひたすら待ってる。引っ掛け、でもそこに見事に引っ掛けられてるから。さあ、山下のクロス。これはキーパーの田口選手がキャッチです。ヴェルディのプレス。逆に引っ掛けた。引っ掛けて、そこから速い攻撃に行けたら強いんだけど。緑の服着て、戦う俺たち。緑の心は、誰にも負けないぜ。愛せる東京、歌おうぜ。シャララ、シャララララ。愛せる東京、戦え。シャララ、シャララララ。今日は、なんかお互いに強風に苦戦してて、一進一退のゲームになってます。お、いい位置で奪った。ささと亮が収める。梶川が、ドリブルで持ち上がる。福村がアーリークロスです。いやー、佐藤亮が惜しい。決定機を作ったんじゃないでしょうか。佐藤亮が素晴らしい動き出しから最後軽く触ればという感じではあったんですが、ちょっとなんか当たりすぎちゃったかな。さあ、その後の接触で選手が倒れてます。このチャンネル、新潟戦だけ確かに視聴回数がえぐいですね。他の10倍以上です。ね。おー。さあ、ゴールキックで再開です。ファウルはなかったようです。おい。お、梶川が収めた。今のは前に出してもよかったんじゃない？いやーなんか、よくわからないけど、新潟にとっても、滅多に7点っていうのはない試合だったから、それだけ衝撃の試合だったってことだね。さあ、ヴェルディ、ボックス内山下。ちょっと被っちゃった。ロングシュート。良くも悪くもね、確かに注目されたね。
アンチヒーローさん、ゴリラ。え？あ、今のはコーナーキックなんですね。さ、傭兵がコーナーキックを蹴ろうとしますが、なんかこのセットプレーの時にボールを止めるのが大変そうです。本当に風が強い。ワンチャン直接狙えるかも。おい、あ、ショートコーナーで来ました。さあ福村、抜きに行くかと見せかけて結局下げるん。アリクロス、傭兵、傭兵、ん、今日は積極的にアーリークロスを狙ってますね。前の試合めっちゃキレキレだった佐藤雄平。ん、さあ今日もコンディションを維持してるかな。おっと、ここは繋いできました琉球。さあプレスに行く。おうおう、緑、あ、レッツゴーベルディ、レッツゴー、レッツゴーベルディ、レッツゴー。ベルディのディフェンスライン、一瞬ハーフウェイラインよりも前に出てた。めっちゃ強気。うんうん、ハーフウェイラインより前に出たらオフサイドなくなるからね。さあここはレフェリーのアドバンテージを見てる。素晴らしいスルーパス。あー、ちょっと追いつけませんでした。風でボールが伸びちゃったんでしょうか。うん。お、お、お、小池純喜。お、お、お、小池純喜。今のところ、リーグ得点ランキングトップの小池純喜。そう、今日は、馬場くん、アンカーっていうか、ダブルボランチのようにも、見えますね。チーフ、おきなりさん、ゴリラ。うん。おえ。と、ゆ。うん。さあ、ちゃんと、勝利目指し、突き進め、前を向き、共に戦おう。勝に目指し、高にも、目、前を向き、共に戦おう。あ、高に、よしあきもね。ん、ゆ、えんたさん、NT さん、ゴリラ。長井監督のフォエムツイッター見てます。栄光は君に輝くさん、ゴリラ。ん、うん。長井監督の、フォエムツイッターって、なんだろう。ま、そういえば長井監督やっぱり、前の試合で、山下が、もう、完全に横パス出せば、決まってた場面で、シュート打ったっていうのは、ま、やっぱり、ちょっと、なんか、うん、あれは、ないなっていう感じのことをほのめかしてましたね。ミリアも給水します。給水タイムです。な、さあ、ベルリー。この給水タイムから、まあ、沖縄って気温今何度ぐらいですか？今日は若干ベルリーがペースを握ってますね。そうだよって。うん。放水タイム、給水タイム。うん。レッツゴーベルディ、レッツゴー、てんてん。レッツゴーベルディ、レッツゴー。レッツゴーベルディ、レッツゴー。レッツゴーベルディ、レッツゴー。うんうん。縦パスを入れてヒール。佐藤亮が山下、山下シュート、左上に外れました。
の位置からのミドルは、どんどんなんか、追い風だから、つけていって、いいと思います。そうか、琉球は、前半向かい風だから、我慢してんのかもしれない。そう、アルビサポコ半分ぐらいいる気がする。今日、吉明ってゴール決めたんですか？わかんないけど。久しぶりにボールに触った。さあ、オフサイドポジションなので、お、高い位置で若さが奪って、そのまま小池がクロス。決めてないか。じゃあ、小池決めたら、ランキングトップですね。しかし、なんか、この無敗の新潟に対して、一方的にヴェルディが、押し込む時間帯になっています。これは予想外の展開です。あ、カッパさん、ゴリラ。アルビサポの引き方が多い、ヴェルディ。実況はここです。はい。いらっしゃいませ。あ、まゆみさんも、ゴリラ。アルビサポ、半分以上になってるじゃん。小池も決めちゃえ。ね。小池。小池でも今日はミニウィングでの起用だからミニだと若干決めづらい感じ。シュート打ってきた。ここは追い風を生かして思い切って打ってきた。対センターバックの平がロングシュート打ってきました。あ、アルビレックスは勝利おめでとうございます。アルビサポは余裕の勝手。まあ、アルビサポとしては、今、無敗の、琉球が負けてくれた方がいいのかなって思いますね。確かに。ちょっとなんか頭一つ抜け出したいもんね。琉球だからじゃなく毎回応援してる。ありがとうございます。佐藤ゆへ。しかし、ここまでなんか、ヴェルディ、押し込んでますね。この時間に、点が欲しいですね。さあ、ファウルか。ヴェルディも好き。ありがとう。新潟サポだけど、東京頑張れ。キラチさんもありがとうございます。この選手、15番の、知念選手、すごい、なんかの、稲妻イレブンに出てきそうな、感じですね。キドウみたい。若干。いや、キドウじゃないな。稲妻イレブンの、チームカオスにいた、ネッパーに似てる気がする。やばい、ピンチ！東京ヴェルディ！東京ヴェルディ！これ、沈黙なくしっかり実況してるんですけど、沈黙しそうになったらちゃんと歌うっていう、方法がありますので。ゆへい、頑張れ。石沢さん、ゴリラ。おうおうおう。あっと、パスミス、やばい。これは嫌な位置で奪われてしまったが、すぐさま奪い返しに行く佐藤亮が。あ、この選手、守備の意識も高いですね。山下。山下、まあ、リリアも一応サッカー実況ね、2年間もやってるからね。2年やってる経験の賜物かもしれない。東京、東京、あー、ぶな最後、マテウスが触ったかどうか。これは、なんとか、しのぎました。今日、パス、風が強いから、どうしてもなんかパスがずれちゃうのかなーって。マテウス触ってないかもだけど、ギリしのいだ。石沢さん、ゴリラーって。
あ、2回言っちゃったかも。さあコーナーキック。このコーナーフラッグを見る限りめっちゃ東京ヴェルディ、東京ヴェルディ、東京ヴェルディ。さあヘッドで跳ね返した佐藤亮が、なんか確かヨーロッパの監督の有名な人が誰か言ってたんですけど、コーナーキックの時に意外となんかクリアしてくれる選手は、ストライカーの選手がコーナーキックの守備の時に一番役に立つんだって言ってた。なんかボールがどこに来るかっていう予測が上手いから、結構なんか点を決める時と同じ感覚でクリアしてくれるみたいなことを有名な監督が言ってた気がします。東京ベルティ1969、なんか電話番号みたいになってるね。クロスがあらぬ方向に行って事故みたいなゴール生まれそう。まあベルディは逆にそれ狙ってますね。今日いつもより明らかにアーリークロスを多く蹴ってるからね。今日アーリークロスを多めに蹴って一本決定機があったんですけど、まあ今のとこなかなか点が決められません。今日は電力さんいるかわかんない。そもそもアウェーで沖縄に行くっていうのすごい大変だと思うから。だってもう旅行レベルじゃん沖縄って。もう日帰りで行くのかな、みんな日帰りで沖縄はきついと思う。泊まるよね、さすがに。さあ、琉球のボール。さあ、ベルディ、高い位置で奪えそう。お、いいね。あ、と思ってたら、ここは相手に運ばれてしまってる、富所。あれ、今更だけど、この富所っていう選手も、前、ベルディにいなかったっけ？今更。富所。ちょっと調べよう。あ、ヴェルディユースの富所じゃん。いた、いた。ユース出身の選手だった。阿部だけじゃなくて富所も、ヴェルディの、ユースの選手だった。なるほど。これは負けられないですね。恩返しは、もう、勘弁してください。もう、吉明に散々恩返しさせてあげたので、もう、他の選手による恩返しは、許してはならない。東京、ヴェルディ、やばい、ピンチ。東京、ヴェルディ。東京、ヴェルディ、ここは山下、ナイス戻り。しかし、まだ続いている、山下の守備。ごめんなさい。いえいえ、大丈夫。ヘッド、クリア。しょうがない。あれは、うちの守備が、ダメだったから。そういえば、富澤さんは、あれ以来、すっかり、ベンチ外になってしまった。今日はベンチにいるんだっけか。あ、今日もベンチ外なってしまったね。富澤さんはやっぱり、なんか最近ね、20年前の、ベルディに入団した頃の、なんか、東京に移転した頃のベルディの、あの頃をインタビューで語ってくれてましたね。20年前もベルディにいたことあるのは、富澤さんと、柴崎さんだけです、もはや。そう、ヴェルディユースはいつもいい選手を出しては引き抜かれちゃう。今年も井上志音と藤田ジョエルチマを引き抜かれてしまったんです。もう、藤田は勘弁してほしかった。と、富澤選手と同じ誕生日。お、いいですね。
ここまでのベルディ、ま、押し込んではいるけど、決定機は、なかなか作れてません。後半、風向きが、文字通り風向きが逆転したら、ちょっと、やばい、気がしますが、ま、前半で、1点決めたい、あと10分。これ、沖縄の選手も、この風には慣れてんのかな？いつもこのぐらい吹くよねって感じなのかな？それとも今日は特別に風強いねって感じなのかな？そこはわかりませんが。レッツゴーベルディ、レッツゴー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 。さあ、相手が全然プレスに来ないので。センターバックがもうハーフウェイサークルより前に出てパス回ししてるよ。さあ小池、早めのクロス、佐藤亮がポジションチェンジしながら攻める。ここは佐藤悠平、ちょっと低めのポジショニングでパスをさばく。台風が近いんだ。なるほど、4月に台風ってあんまり本州だと実感が湧かないけど、沖縄だとそうなんだ。さあ、カウンターに行かせない。ここは佐藤亮が、いい守備。しかし、相手の、誰かわかんないけど、キープ力もすごい。さあ、ここの縦パスは、福村、読んでました。ナイスカット。福村、ナイスカット。佐藤雄平から、梶川。さあ、佐藤雄平。山下。いや、福村へのパス。一旦下げて、平、加藤、馬場。いや、若さ、馬場。馬場が中盤だと、守備は安定するけど、若干、パスの展開という面では、やや、まあ、停滞気味になってしまうかも。ただ今日は、この絶好調の琉球が相手だということを考えると、馬場がアンカーに据えたのは、いいチョイスだと思っています。まあ、その分攻撃力を犠牲にしたって感じですけど、さあ、引くときは 4-4-2 でしっかり守ってる。さあ、裏を突かれてる。おっと、ここは振り回されそう。小池純喜守備。ヘッド、加藤、クリア。ナイスディフェンス。さあ、すぐに、まだ続いてる。さあ、押し上げて。山下がカバーに入る。さあ、クロス。まあ、怖い。ヘッド。阿部拓磨に今、合わせられましたね。琉球が引いててね、風も強くて、崩しにくい感じですかね。あ、レクイエムさんお帰り。お、東京ベルディ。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 おー、やばい。加藤。さあ、奪った。山下、カウンターに行けるか？行けない。この潰しが早い。さあ、阿部拓磨選手、なんか今日は、うまくいかないなって感じの顔をしてますか？あ、琉球が、そろそろプレスに来たかもしれない。落ち着いてパスを回します、ベルディ。さあ、雄平、佐藤雄平。だらら、ベルディ、だらららそんなちゃんとがあったっけ？新しいやつ、最近使われてない。ベルデブランコレ、ベルデブランコレ、ベルデブランコ、ベルデブランコレ、だらららららら。
ララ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 ラ、ベルブランコレ、ベルブランコレ、ベテブランコ、ベルブランコレ。確かにレクイエムさんもレッツとアルディージャンか、両方応援してんのそれ。え、うっそー、は、ゆうへい一発レッド、マジ、うっそー、あ、なにこの、あー、相手の下腹部を蹴ってる、何してんの。やっちゃいましたね、これは。いい雰囲気だったのに。この人ちょっと荒っぽいところがあるからね、前もエルボーでよくイエローで済んだなっていうのありましたからね。2、3試合前で。これは、ちょっと、前の試合、すごいいいパフォーマンスをしてたので、このような体調は、すごく残念です。これは、まあ、言い逃れできない体調で、おそらく2試合ぐらい出場停止でしょう。気にこれまでいい雰囲気だったウェルディ、やばくなりました。さあシステムは4-4-1にして、まあ、守備の時はそんなに変わんないけど、琉球はパスが繋ぎやすく、明らかにさっきよりも前がかりになってます、琉球。そう、総合格闘技じゃ、でも、総合格闘技でもね、下腹部蹴るのはダメですからね。あれはもう、もう完全にアウトでした。マジか。よくない。あれはよくない。さあ、ウェルディ、引いて守る時間帯が、こっからは、耐え忍ぶ。ゲームになってきそうです。以上。いや、東京ヴェルディ、これはもう耐えてカウンター狙いかな。カウンター狙い切り替えないと。東京ヴェルディ。琉球のフリーキック、これは、まあ、守りたい、そんなに距離がなくと遠くて向かい風だから直接はないと思うけど、雄平の元奥さんの元夫が悪党家だから、え、まあ、前の旦那さんってことですか。それは初耳です。シュート、阿部拓磨、なんとか耐えました。まだコーナーキック。そう。あれはなんか、暴漢に襲われそうになった女子の、いや、まあ男子でも、もう、痴漢相手にしか使っちゃいけない技ですね。さあ、琉球のコーナーキック、東京ヴェルディ。ショートコーナーを匂わせて数的優位を生かしてくる琉球。さあ、ヘッド、助かった。もう一回コーナーキックですね。ショートコーナーを匂わせて数的優位を生かしてくるのうまいですね。どうしても一人行かなくちゃいけないもんね。さあ、東京ヴェルディ。東京。あっと、こぼれ球、クリア。なんとかクリア。ほっ。はぁ、あ。なんとかクリアしました。さあ、もう、
プレスに行けないサチとは打って変わってヴェルディが自陣に引きこもる展開。19、ラッキー池田選手に注意。え、ラッキー池田。え、驚き顔。これやっけ？あ、こっちだった。ああ。お、ベルリーカウンターのチャンス。おー。おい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 。さあ、これは相手にイエローカードが出そうです。これはファウル覚悟で止めましたね。うん。あ、ありがとう。うん、かわいい、ありがとう。前半41分に佐藤雄平が退場。これで相手も退場になれば、またイーブンで戦いになるんですけど、両方退場になるってことは、滅多にないから。うん。よ、41分に、雄平が退場でした。さあ、ヴェルディ、フリーキック、おい。さあ、押し込めるか。いや、今の割と惜しかった。でもここはとりあえずディフェンスが鍵を握るゲームになりそうです。さあ、ヴェルディは今季17失点と最多失点ですが、まあこの琉球相手に無失点でいけたら結構なんか守備も立ち直れるかも。うんうん、9秒で退場した。あれでしょ、あのバックパスをさ下げたらさ、なんか誰も反応しなくて、相手だけ反応してて、思わず足かけちゃったやつでしょ。キックオフの普通に後ろに下げただけなのに。さあ、前半 0-0 で終了です。ただ、佐藤雄平が退場になり、すごいやばい。退場になるまでは、まあ、若干ヴェルディ押し気味だったんだけど、一点、やばい。試合になりました。あれは良くないですよ。ね。まあもう、退場しちゃったのはしょうがないから、切り替えてカウンター狙いですかね。あ、ありがとうございます。アルビサポです。太郎さん、こんにちは。今、ヴェルディ、割と、押し込んでたんだけど、退場者が出ちゃって、逆に押し込まれる展開になってしまいました。しかも、中盤の、鍵を握ってる、中盤のパス出しの、鍵を握ってる選手だから、その人が、一発退場になったのは、痛いです。どうすんの？ね、ハーフタイム。よかったら、チャンネル登録とか、高評価とか、お願いします。励みになります。ついでに、さらに、もし興味をお持ちでしたら、メインチャンネルの方もよろしくです。概要欄に貼ってある。いや、やばいですね。一発退場。大ピンチになってしまいました。はい。でもまだスコアは 0-0 だからポジティブに行きましょう。東京ヴェルディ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 。やれやれだぜ。東京ヴェルディ。
ポジティブにやっていきましょう。ちょっとメインチャンネルの宣伝もしておきます。よいしょ。ハーフタイムなんで、ミリアも宣伝します。そう。まあ、メインチャンネルではゲームとかを中心にやってるんですけど、割と何でもマルチにやってます。まあ、どうしましょう。この手、守って、カウンター、裏抜けを生かす展開になるしかないのか。でも、パスの起点になれる選手が退場してしまったから、誰もなんかパス出せる人いないじゃん。どうすん、の、どうしよう、どうしよう。どうしべ、どうすべ。あ、なんか、スタッツだけ見ると互角ですね。お互いにシュート6本、枠内シュート2本、ポゼッションも50-50。バグった。パス成功率もほぼ一緒で、コーナーキックの回数だけ、琉球って感じで。そう、今年のヴェルディでは初の退場です。佐藤雄平選手、次の試合も、あ、固まりました。大丈夫ですか？今戻りましたか？やばいですね。やばいですね。東京ヴェルディ。ちょっと太鼓の位置を、どこがベストポジションか。あ、戻りました。今年、初の退場者を出してしまったヴェルディ。でも、スタッツでは、琉球とヴェルディ、ポゼッションも50-50。シュート数も6本。6本。枠内シュートも2本2本で5分。めっちゃ、いい勝負になってるので、まあ、退場は残念だったけど、まあ、守ってカウンターしかない。まあ、幸いにも、今日は、守備は、いいかなって感じですね。いいのか。いや、危ないシーンあったな。よかった。復活してくれましたか。ね、次の試合は、どこだっけ相手。次、ホームで京都となんだけど、次も、雄平、出られないの確定だから、次も難しい試合になりそうですね。多分、次の次も、あの、ファウルは、出られないと思う。それぐらい悪いことをしちゃったと思うから、あれは少なくとも2試合は出場停止だと思います。あ、その次は大宮とですね。さあ、琉球のサポーターの皆さんは、みんな、沖縄出身の方かな？当たり前。ヴェルディの前半の一番のチャンスは、確か福村のアーリークロスを佐藤良雅が合わせたやつが一番惜しかったかな？みたいな。調子、チースケさんこんにちは。はい。ヴェルディ前半大変調子良かったんですけど、佐藤雄平が
前半の終わり際に41分に退場に、まあ、相手選手の股間を蹴って、一発退場になりました。それ以降は押し込まれました。股間じゃなくて下腹部ですね。なので、ちょっとなんか後半は押し込まれそう。守って、カウンター。まあ、守備力がどのぐらいか問われると思います。まあでも琉球もね、後半は出てきてくれるだろうから、攻めやすくはなるかも。あ、いたたたた、いろんな意味で。ね。いろんな意味で。また雲を。それは見間違えないと思います。もう、いい大人が何をやってるのって感じ。バルセロナがコパデルレーに勝つことを望んでます。なるほど。これが佐藤雄平の退場シーンのハイライトです。もういい大人が股間蹴って退場とか、赤腹部蹴って退場とか、何やってんですか？ね、確かに悪質だったね。これは2試合か3試合の出場停止でしょ。アンモナイトくんさん、こんにちは。後半始まるので、ツイートしていきます。よいしょ。よいしょ。ちょっと、ツイート中。J2 の試合はすぐに乗せてくれてないですね。審判の目の前あれはね、本当にやっちゃいけなかった。さあ、後半だからカモンベルディのコールをしたいとこですが、まあカモンベルディと言いつつも多分守備がメインになると思います。でもこうしてみると、あの、FC 琉球の選手は、選手層がすごいですね。まずあの、風間八尋さんの息子さんが二人います。そして、清武幸喜選手。ま、兄が有名なんだけど、この選手もなかなかフィジカルが強いイメージ。あと、元ベルディのエースだった阿部拓磨選手が、琉球の今やエース。そして、ベルディのユース出身の富所選手が10番を背負ってる。富所選手は、
ベルリーでは、まあ、ほとんど出番がなかったんですけど、今ね、他のクラブで10番を背負うほどに成長しましたね。リリアちゃんと出会った当初は、YouTube のホーム画面から見つけた。なるほど。あとは、この、知念選手っていうのも、あ、意外と若かった。あ、川崎にいた知念選手と、ごっちゃになってました。あとこの池田選手っていうのが今、調子がいいのかな。ちょっと、さあ、間もなく後半が始まります。おーい。カモン。始まった。てれって。カモンベルディ。カモンベルディ。さあ、佐藤亮和選手。前半以上にワントップになって、もう、4-4-1だから、一人で前線の守備を任されています。大変だ。佐藤亮和、ポストプレイ、小池。左に映ってますね。どうやら小池が左、山下が右に行ったかも。さあ、ガツガツ攻めていく。カウンター主体にはなりそうだけど、攻められるとこがあったら、攻めてこうみたいな。カモンベルディ。カモンベルディ。カモンベルディ。さあ、小池の守備。これは相手のスローイン。リリアさん、地声ですか？地声。ちょっともう一点を使ってたりします。はい。どうも。よいしょ。カモン、カモン。カモン、カモン。ということで。あ、なんか、退場者が出ても、前半だけ、ちょっと調子がいいみたいな、雰囲気は、ある時あるよね。退場者が出ても、なんか出たばっかりの時は、勢いが、なんかまだ、人数差による運動量の差とかが出てこないから、退場した直後っていうのはむしろ、こっちの方が押し込めるみたいなことがサッカーではあるんですよね。むしろ人数が多い方が、なんかどう数的優位を生かそうか、今までと同じでいいのか、戦い方変えるのかっていうので迷っちゃったりして、まあ、人数が少ない方が戦い方がはっきりして、むしろ、ちょっとだけ優位に立つみたいな、ことがありますね。琉球サンシャイン岡崎に注意。サンシャイン岡崎。ラッキー、池田サンシャイン岡崎。本当にそれ、呼ばれてんですか？って言ってたら今、危ないカウンターを食らいそうでしたが、なんとか止めましたね。東京ヴェルディ。さあ、危ない。危なかった。
今日は19時まで、まあ、試合も19時までやね。オープンになって風で押し込まれると、それはもう一番やばいから、まあ、基本はやっぱ守備だね。東京ヴェルディ、東京ヴェルディ、東京ヴェルディ。さあここは我慢の時間帯、いわゆる一つの我慢の時間帯です。さあ佐藤涼雅が、まあそこ無理にボール追わなくていい。さあ4-4-1でもうベターっとゴール前に張り付いて、ゴール前にバスを止めています。モーリーニョ監督みたい。多分長井監督は海外サッカーの有名な監督を真似するのを結構やってますから、モーリーニョ監督みたいな作戦に切り替えたと思います。琉球を止めてくれ、止めたい。チベキュージオンさん、いらっしゃいませ。中旬洋館。しかし退場者が出て苦しいのには変わりありませんね。ちょっとお水飲みます。苦しい。さあマテウス、ゆっくり時間を使う。さあ後ろから組み立てます。ロングボール、山下に合わない、奪われた。さあ逆サイドフリーになってる、シュート外れた、助かった。ああ落ち着いた。次雄平抜きで3位の京都とやる予定です。風間浩也選手のシュートでした。ただヴェルディ今日はだいぶ守備が安定してると思います。やっぱ平加藤とセンターバックのコンビが固まってきて、そこに馬場聖也も加わったことにより守備の安定がやっとね、できてきたようです。もう新潟戦までは、毎試合センターバックの選手が変わってる状況だったから、あれはやばかった。緑の服着て、戦う俺たち。緑の心は、誰にも負けないぜ。愛してる東京、歌おうぜ。シャラー、シャラー。愛してる東京、戦え。シャラー、シャラー。さあ、このスルーパスは若さが守りました。なんか鳴ってる。ラインだ。もう、どうでもいいクーポンのラインが鳴っちゃいました。ちょっと、マナーモードにしとこう。あ、田口選手も、アルビレックスの選手だったんですか。さあ、琉球のパス、スルーパス、阿部には合わず、マティフスがキャッチ。なんかもう、新潟のキーパーといえば、野沢洋介選手が有名だったよね。あと東口もいたよね。俺、野沢洋介、ゴール守る、俺たちのヒーローっていうちゃんとは聞いたことがあります。さあ、やっぱり中央を絞ってるのでサイドをフリーにしてしまうヴェルディ。ある程度しょうがない。ここは、数的不利なので、しょうがない。ある程度ね、もうサイドは、フリーにしてしまおうという、もう中央をガチガチに締めようと。
野沢さん、営業マンなの？さ、若さ、非常に今日集中してます。そして佐藤涼河がこの献身的な守備、前線一人で守ってます。森田もちゃんと分かんないかも。さあ、ここは琉球にライブパスをつながれています。まあもう中盤でつながれるのはしょうがないね。もうリトリートしてゴール前だけやらせなければいいかなみたいな。東京天里さん、初見さん、いらっしゃいませ。東京、おっと危ない、クリアした。東京ヴェルディ、東京ヴェルディ、東京ヴェルディ。今退場者が出て非常に苦しい展開、引いて守る。さあ、阿部、カット、サイド、完全にフリー、なんとか2人滑ってクリアした。さあ小池、さあこのボールどうする。はっきり前線のもう佐藤涼がなんとかしてくれというロングボールだけど、これはさすがに無理やった。富所がボールをつなぐ、神里。さあ、ロングシュートかと見せかけてパスをつないでくる琉球。さあ、ヴェルディはもうゴール前に張り付く。跳ね返した。最後は平。横飛びすると自分の席わからんくなるよと。厳しい。もう攻められっぱ。攻められっぱじゃん。くわーって。まあ、琉球もともとさ、後半から攻めてくるプランだったと思うんですけど、さらに、ヴェルディは退場者が出てしまって、より、琉球の圧を受けています。さあ、これはドッジボールだ。もうカウンターでワンチャンにかけるしかないね。しょうがない。もともと厳しい戦いにはなるとは思ってたので、これはもう、まずは我慢。ひたすら我慢。東京ヴェルディ。東京ヴェルディ。さあ、なんとか跳ね返してます。そう。琉球も攻め疲れしてきて、ヴェルディの攻められる時間帯とかも、どっかに出てくるとは思うので、その時まで耐えるのじゃ。そう、退場者、佐藤雄平が、相手の下腹部を蹴るという愚行で一発退場になりました。東京ヴェルディ、東京ヴェルディ、東京ヴェルディ。さあ、ニアにしっかり跳ね返していく。今のはちゃんとね、ゾーンディフェンスの配置が良かったね。これも跳ね返す。素晴らしい守備の集中です。お、そして強い、馬場聖也、強いけど二人に囲まれたらさすがに取られる。さあ、ここはっきりクリアか。福村。お、繋ごうとしてる。そしてドリブル、行きたいとこですが、止められました。さあ、小池、ポストプレイで。起点になる。スローインか。しのいでますね。さあ、逆にこっちがポゼッションしてる方が怖い説ある。下手につなごうとすると今日の中盤の構成ではあんまりパスが繋げないと思うし。あ、そうそう、こういう奪われ方が一番怖かったんだって言ってたら、もう、やばい。やばいやばいやばい。ファンポスト、あ、クロスが流れて助かりました。逆にこっちボールの時が、怖い。と、今ね、繋ごうとしちゃうと、絶対なんか、向かい風もあるし、中盤の構成で、パスがうまい、
中盤の選手がいない。そして人数差がある。ということで、絶対つなぐのうまくいかないから。もう長いボール蹴った方がいいですね。田中の高速クロスに注意。さあ、ここは琉球に持たせて、ベルディは自陣に引きこもる。さあ、オフサイドはない。しかし、ここは平がきっちり切りました。うん、そう、一人少ないから、はっきりしたプレーの方がいいですね。どんどん切ってね。しっかり切ろうと。うん。風が5人目のディフェンダー。田中啓太選手のクロスはえぐい。7番の選手か。うん。でも今日のベルディのディフェンスはいいですよ。なんて言ってるとフラグになりかねないから。ここは集中だ。東京ベルディ。東京ベルディ。東京ベルディ。東京。危な。シュッと外した。最後は風間公也。助かりました。おお。まあ、最悪勝ち点1でもいいかなって感じですね。どうなんでしょう。前に一人残しても怖いな。佐藤龍我選手、コーナーキックのクリアも上手いからね。小池純喜が下がい、持ち、あ、持ち選手のちゃんとが、ちょっと出てこない。ごめん。なんか、こないだ、インプットしたんだけど、復習してないから、ごめん、忘れちゃったかも。今度思います。あ、うん、持ち。ちょっとなんか、小池を下げました。うん。さあ、佐藤亮が、前線で、一人で守備をしてる。頑張ってる。今日はね、守備で頑張ってますね。今日の琉球あんまり怖くない。本当に？うん。今のベルディは、なんかあの、7失点大敗が信じられないぐらい、守備が安定してきました。さあ、ここはゴールキックを繋いでいきます。ロングボールを蹴ってきた。持ちは前線で起点になってほしいみたいな役割なのかな。山下もほとんど守備。山下もスピードを生かしたカウンターに行けないから。うん。山下、守備。頑張ってる。佐藤龍我もサイドまで来て守備を頑張ってる。しかし佐藤龍我かなり疲れてますね。今のアルビが良すぎただけ。うん。安定感もある。まあベルディもね、あの、大体失点するときはですね、中盤でつなぎのミスがあって、そっからカウント、あー、ブラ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 PK はない。助かった。やばい！あー！ついに決められてしまいました。こらー。ぐ。そう、新潟戦はなぜか平がいなかったから。散々揺さぶられた。結果、ついに失点してしまいました。琉球来たーと思う。まあなんとか、こっから反撃だ。まあ、しばらくはまだ粘って、ワンチャンにかけるかな。あんまり前がかりにならない方がいい。ね、東京ベルディ。今のもね、ゴール前に人数はいたんですけどね。寄せが一歩届きませんでした。東京ベルディ。東京ベルディ。東京ベルディ。まだ時間はあるので、
逆転を信じよう。まずは同点。サベルリーどうするか、 YouTuber 最強説とは。コンディリア、ちょっと喉がかすれた。さあヴェルディはどこに活路を見出していくか。さあ攻めてますね。ポゼッションして一旦は攻める。いくらなんでも攻めないと危ない。まあ大体ヴェルディが、あ、点数の表記逆になってる。ごめんごめん、わざとじゃないんです。はい、失礼しました。あ、琉球サポの方が来てる。1、3、こんにちは。ごめんごめん、わざとじゃないよ、本当にごめんね。さあ、まあヴェルディが失点するパターンって大体あの、まあ、自陣からのパスを奪われて、そっからショートカウンターでっていうのが多いんですけど、結構引いて守るとそう簡単には崩されないよね。まあでもこんだけ攻められてると絶対隙は作っちゃうので、どこかでこっちも攻める時間を作らないと。ヴェルディも入れるからそのままで。さあ佐藤亮が個人での3人引きつける。メッシ張りに3人引きつける。しかし横パスが繋がらなかった。佐藤亮が選手。まあ、基本的にはこの人、ポジションセンスの良さと、裏への抜け出しとかが武器だと思うんですけど、たまーにドリブルもありますね。もち丼にゴールの匂いがする。さあ、琉球、ヴェルディが前に出れないのをいいことに、後ろでじっくりパスを回そうとして、ふわっとロングボール。あっと、中、嫌な位置で奪われた。そのまま、あー、PK! ハンドを取られてしまいました。これは、やば。ハンド、手閉じてなかった。これスライディングの時の、体を支える手だから、普通ハンド取らないはずじゃん。スライディングの時の体を支える手は、まあ、でもドリブルしてるボールに当たっちゃったらダメなのか。ドリブルしてるボールに当たっちゃった、あれ、クロスに当たったら、シュートに当たってた手だったらセーフだったかもですけど、微妙な判定ですね。これ、でもマテウスに止めてもらおう。マテウス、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 マテ、おい、うわー、逆だ。すげえ。琉球に2点目を許してしまいました。やばいね、ここから気持ちを切らさないようにしていかないと。まず1点。まあ、マテウス。しょうがない。厳しい。東京ヴェルディ。まだ希望持ってるよ。東京ヴェルディ、ここで給水タイムです。
まあ、相当厳しいけどね。ワンちゃんに期待したい。そう。スライディングの時の支えてた手だから、あの、相撲のかばい手と同じで、脳幹扱いになっても良さそうなんですけど、ちょうどなんか平の体勢が、なんかあの、今のリプレイではその前のやつが PK だったんじゃないかという方を見てますね。モンチチ君さん、こんにちは。うん。ま、アウェーサポも、アウェーっていうか、相手チームのサポも全然 OK だけど、あんまり煽んないでね。うん。よいしょ。フォー給水タイム終わりました。うん。ま、カーモン、カーモン。カーモン、カーモン。カーモン、カーモン。やばい。前がかりになったところに、カウンターのラッシュを食らうパターン。これ、なんか、あの、トラウマが一瞬、来そうな気がする。大丈夫かな?さあ、でも、まあ一点、まずは、シュートだね、とにかく。まずは、シュート。シュート打てば、なんかね、わかんないですからね。あと、山下にイエローカードです。うん。今のは、ちょっとなんか、相手ボールになった後に余計なことしちゃったでしょうか。ちょっと山下、冷静にここはプレイしてほしいですね。うん、カモンベルティテテレッテ。まずはシュート、シュートだ。うん、多分後半シュート0本だよね。さあちょっとボールが足元におぼつかない。さあ、阿部を抑える。ここのセカンドを回収できればいいんですが、これもレイトタックル気味になってしまった。うん。いやー、佐藤亮が頑張ってますね。亮が、あんなに前線で走り回ってる佐藤亮がくんは、報われてほしいな、ゴールで。うん。うん。山下達夫、ライドオンタイム。山下亮、親。一人少ないんだから、もっと簡単に攻撃したらいいのに、縦に、シンプルに裏を狙うとかですかね。次回も強敵だから、こういう時に走れる選手は、ね、めっちゃ応援したくなる。東京ヴェルディ。東京ヴェルディ。東京ヴェルディ。ね、新潟のサポーター的にはね、今、琉球に負けてもらって、頭一つ抜けたいでしょうね。うん。さ、佐藤、大空さん、いらっしゃいませ。しかし、ヴェルディ、2点差で、しかも1人退場という、かなり厳しい状況です。うん。これ、琉球、余裕の2枚替え、清武コーチがアウト。そして、風間、広木選手と清水慎太郎選手が入ります。風間兄弟が、そういえば、琉球にさ、イ・ヨンジがいるんですよね。なんか、琉球、元ヴェルディの選手3人いますね。まあ、結構ね、元ヴェルディの選手、あ、今ここにいるんだっていうの、あると、
なんかほっこりじゃないけど、あ、久しぶりって感じになりますね。さあ、クロス危ない。これもなんとかセーフ、なんとかセーフ。いや、琉球は選手層が結構ね、すごい多いですね。あ、交代選手を間違えた。清武、清水慎太郎、よいしょ。はい、ヴェルディ関係ないけど、赤嶺も、あ、確かめっちゃ点取るのが上手かった選手ですね。仙台とか FC 東京にいた人いますね。もともと沖縄の人なのかな。東京には小池都知事がいる。小池都知事ね、ベンチに下がっちゃったけどね。小池純喜ね。小池都知事ってさ、なんかの J リーグとか見るのかな。やっぱパスミス。そして琉球のカウンター、パスがずれてきてしまいました。で、クロス、阿部フリー、あー、ボレー。危なかったね。あれ、今太鼓のバチが。そう、後半30分は10人で戦ってるの一番きつい時間かも。都知事も、あ、そういえば緑の服着てるから、実はヴェルディファンだったりして、辞めた後に、こっそりなんかヴェルディの応援に来たりしないかな、都知事。都知事を引退された後に。さあ、マテウスがキャッチ。カウンターに行けない。小池都知事が引退した後に、今まで、やっぱり都知事なので、公平な、立場でいなきゃいけませんでしたが、実は、ヴェルディのサポーターでした、みたいな。都知事、アホ赤の湯に来てんの。じゃあ、カモンヴェルディ。さあ、カモンヴェルディ。カモンヴェルディ。カモンヴェルディ。カモン、カモン。カモン、カモン。カーモン、カーモン。カーモン、カーモン。カモン、ヴェルディ。お、と言ってたら琉球のチャンス。あれ、あれ。ヴェルディ、あれ。それ、ダービーの時の限定のちゃんとだね。小池都知事。実はヴェルディ応援してたり、説ないかな。あれは案件だったので、仕方なく青赤着てただけで、実は私の推しはヴェルディだったんです。説。さ、琉球コーナーキック。強い若さ、ヘッド。なんかセットプレイは勝てますね。さ、ここで完全にフリーにしてしまってる。いやー、みんなボールウォッチャーになってる。これは、さすがにバテてきてます。ちょっとボールウォッチャーになってる。疲れてますね。平、闘志を見せています。汗びっしょびしょ。さあ、ヴェルディは、誰だ、選手を。ここは、馬場がアウト。石浦大河が、虎になれ。石浦大河が、あれ、来る。石浦大河が、虎になれ。
さ、馬場を下げてパスの、うまい、石浦大破、入りました。そして、琉球は、あの、J1 でも、すごい活躍してた赤峰が、入りました。東京ヴェルディ、ちょっと足が止まってるところで、石浦大河が、コーナー取ればワンチャンはありそう。あと佐藤亮が、もう疲れてるから、交代かな。シュートマテウスが抑える。マテウス、連続でセーブ。加藤豪健。さ、さすがに佐藤亮が、疲れてると思うので。ちょっとなんか、変えてあげたいなと思うんですが、鼻とかな。まあ、純粋なセンターフォワードがいなくなっちゃうんだよね。佐藤亮がいないと。浦大河が、さあここは中盤でパスをつないでいく。そして左サイドにワイドな展開。福村から、さあここもつなごうというとこですが、最終ラインまで下げちゃう。縦パス、さあ石浦大河、パスが出せない。カモンベルディー、カモンベルディ、カモンベルディ、カモンベルディ、カモンカモン、カモンカモン、カモンカモン、ロングボール一発で裏。福村、富所にも PK 決められたが、阿部の恩返しは回避した。そっか、富所が PK か。また、恩返しだも許してしまいました。あら、あらら、またちょっと、やばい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 。これは、レフェリーに呼ばれてる。山下、イエロー1枚もらってますよ。さあ、レフェリーに、注意だけで済めばいいんですが、山下も退場になりそうでやばい。一回変えた方がいいかも。さあ、しかし山下のスピードで裏を狙うのが最後の希望なんで。山下は下げられないか。さあどうだ。このコーナーキックじゃなくて、このエアバトルはさすがに負けてしまっている。琉球につながれる。琉球につながれて、あーっと入って外した。ちょっと足がもつれてますかね。あのクリアもできないのは。なかなか、疲れてるなーって感じ。空振り空振りで、相手のシュートは外れた。危な。さあ、石浦大河、キープ。そして駆け上がる。持ちいいから、さ、山下、裏を狙ってく。ツートップになってますね。さあ、ヴェルディ。一応、あと選手を変えるとしたら、安西和樹か、花と、ユアン、その辺かな。しかし、石浦は、チェックが厳しくて、
ほとんど有効なパスを通せません。石浦のパスが警戒されてますね。石浦対東京ヴェルディ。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 うん、これはいい守備。どうかは。ヘッドでクリア。クリア。なんとかクリア。あっと、バックパスになって、おっと、半端なボールになってる。いやー、今のは危なかった。あ、アーズマーさん、またね。また、ぜひいらしてください。来てくれてありがとうございます。よかったらチャンネル登録とかも高評価とかお願いします。さあ、久しぶりにヴェルディ新潟じゃなくて琉球のゴール前でファウルをもらいました。ようやくチャンスらしいチャンス来たんじゃない。ようやくチャンスらしいチャンス。これ決めればね、ワンチャンあるかなって。まあ、どうかは最後のパワープレイ要因としてあるかも。さすがに佐藤亮が今日はめっちゃ走ってたので、交代です。はーなと。いや、亮が頑張った。亮が。あれ、持ちが。後半から入った持ちがアウトです。どうしたんだろう。さあ、ファーポスト。跳ね返して。さあ、石浦シュート。後半初シュートか。さあ、ここでファウルをもらえない。厳しい。さあ、ヴェルディは攻めの手を諦めてはいません。琉球。昇格。わかんないけど、この選手層と強さは、かなり厄介。ですが。さあ、ヴェルディ、すごい前がかりなプレッシング。諦めてはない。とても、見やすいライブ配信です。ありがとうございます。ありがとう。さあ、この、もうこの時間帯でもね、後半ね、変わった選手がね、めっちゃ、さあ、原と超ロングシュート。いや、山下だった。山下も、もう、こういうエゴの出し方はいいと思います。前の試合は、ちょっとあれだったけど、ここの時間はね、もう、とにかくシュートが必要なので、打ってみなきゃね。みんな疲れてるから、とりあえず打ってみよう。あと、琉球のチャンス決めな。助かった。新潟は強いよね。完全に形からは、形は、やられがたちでしたが。最後は清水慎太郎選手のシュートでした。さあ、山下、メイヤルアで抜いた。一人抜いた。そのまま縦に行く。おお、この勢いはいいぞ。さあ、セカンドをタイガーが拾って、シュート決まったー。ゴーゴー。まだワンチャンありそう。これは、オフサイ？いい。そんな、どこがオフサイドだったの今の。
いいいいし。どこがオフサイドだったんですか？シュートコースにベルディの選手がいたってことですか？マジか。ちょっとさすがに精神的なダメージはあるけど、まあそれでもとりあえず1点取りに行くしかない。お前ガチャピン。平か、カモンカモン。当たったのかな、それともコースにいてキーパーの妨害になってたからかな。まあ当たんなくてもね、コースにいるだけでね、でオフサイドになりますからね。借りたジャイアンさん、こんにちは。琉球サポかな。あ、カモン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 。よし、まず1点、逆転。アディショナルタイム7分ぐらいあるかも。カモンカモン。あ、4時が出てきました。3時の妹じゃないよ。サンジの妹じゃなくて、弟じゃなくて、イ・ヨンジ選手です。ベルディにいました。北朝鮮代表として、アジアカップにも出てました。そんなイ・ヨンジ選手。5分か、アディショナル。まあ、ワンチャン同点あるかな。とりあえず1点。石浦大河。おっと、倒されましたが、どうだ、ホイッスルは。さあ、笛は吹かれました。さあ、直接狙える位置でのフリーキックです。4時ディフェンダーなのに、9番。さあ、山下。超蹴りたがってる山下。そういえば佐藤雄平選手が、次回琉球には四次選手がいますねって言ったら、え、誰ですか、知らないですってすっとぼけてたけど、まさか退場になるとは。さあ山下、蹴るかな。そうです、まあ日本で生まれも育ちも日本ですけど、代表は北朝鮮。ヘッドードフリー、決められない。なぜかフリーだった若さ。決められませんでした。これは、軽く、探すだけ、触るだけ。いやー、ちょっと今のはもったいなすぎる。さあ、石浦大河、華麗なテクニック。そして若さ。若さが左足で放り込んでくる。が、さあ、奪い返す。あ、でもこの、諦めずに戦ってますね。石浦大河が、カモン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 。カモン、ベルディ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 。カモン、カモン。カモン、カモン。四時、雄平どこってピッチおらんやんで。逆に煽られそう。もう放り込んで。さあ、ロングボール。こういう展開だったら、どこかいてもよかったかも。まあ、平を前線に張らせても一緒か。あ、ゆうじさん、こんにちは。ね、今のは、決めて欲しかったね。最後、若さのヘッド。まあ、山下じゃなくて若さですね。あと2分。
あ、1点。カモンベルティ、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 カモンカモン。1点を返す。1点取って東京に帰ろう。さあ、ここのディフェンス。うん。まあでもこの時間でもね、守備はすごい集中してる。うん。頑張れ。さあ、コーナーキックをゆっくりやる琉球の選手。この辺徹底してますね。ゆっくりだ。うん。さあ、コーナー、跳ね返す。跳ね返して、つなげるか。つなげない。つなげない。さ、シュート打たせたくない。なんとか体を投げ出して守った石浦大河。あ、アッシーさん、ゴリリャ。シティ琉球ね、今、選手層が、すごいんですよ。J1 で、なんかの、J1 経験者が多い。さあ、琉球のコーナーキック。もうこれがラストワンプレーになりそう。さあ、マテウスがキャッチ。そっからカウンターに行ければ。さあ、カウンターだ。これは、ベルギー戦の日本代表との試合のカウンターみたいなやつですが、デブライネみたいな持ち運びはできなかった。はい、レクエムさん、またね。雄平はレッドレ、ドゥアンはイエローっていうのは納得いかない。さっきのプレーってそんなに悪質でしたか？あ、終わりました。結局2-0で敗れました。残念。そぼーん。ただ、ま、今日の敗戦は、お疲れ様でした。ま、新潟戦の負けとかに比べたら、内容は、全然、いいと思うんですよ。もう、退場者が出ても、2点差でも最後まで諦めずに、琉球のゴールに迫ってた、し、点取れそうなシーンが2本あったから、うん、1点は取りたかったね。雄平の下半身蹴りが全てだった。そう。ほんと、それはある。5分の途中出場って短いね。うん。しっかり切れないと、うん。新潟戦はもう最後、心、ボロボロでしたからね。まあ、今日の負けは、新潟戦よりは全然良かったし、選手たちも、すごい不利な条件の中、諦めずに戦えてたので、まあ、そこまでなんか悲観するような内容ではなかったかなと思います。もちろん負けは残念なんですが。あ、いいね。ありがとうございます。次、京都戦も、時間取れますので、ぜひ、チャンネル登録して、一緒に見ましょう。よろしくお願いします。でも悔しいね。勝てそうな感じだったからね。レッド以外は良かった。ほんとそれ。もう、雄平さんは、反省、ですね。佐藤くんさ、雄平の方ね。もう、前回のインタビューで、ヨンジって誰ですか？なんて言って、煽ってたら、まさか自分の方が、確か前回の試合の終わった時の雄平のインタビューで、イ・ヨンジって誰ですか？ピッチに、ちょっとわかんないですね。ピッチに出てればわかるかもしれないですね。とか言って、元チームメイトを煽ってたんですよ。そしたらまさか自分の方が退場になっててピッチにいないじゃん、みたいな。
まったくもう、恥ずかしいですね、あのインタビュー、今、見返すと。ね。はい。あ、受注制の時、どうぞどうぞ、お手すきの時にいらっしゃいませ。そう、四字が逆にね、煽ってるかも。佐藤雄平。で、誰ですか今日、出てましたかみたいな。フラグ。壮大な回収でした。それにしても、やっぱり、下腹部蹴るっていうのは、絶対やっちゃダメ。テレビ見るより楽しかった。あ、よかった。ありがとうございます。ありがとうございました。本当に、もう、雄平さんは、大反省ですね。で、今日、何試合出場停止になるか。京都戦は、間違いなく出られない。多分次も出られない。その次も出られない。2試合は出場停止。で、どうなっていくんでしょう。誰が、石浦大河が先発かなと予想します。最近は海外、サッカー見ないんですか？クラス。チャンピオンズリーグのことかな？そんなことないよ。クラシコも見たよ。あと、リバプールも見やすい時間の時は見たりする予定です。いや、ということで、今回は、リリアさん、琉球サポーターになってください。いやー、それは無理。ヴェルディで、すいません。ヴェルディ一筋です。J リーグは。何試合停止とかは、やっぱりもう、悪質なやつは、何試合も出場停止になりますね。今日は、まあ、結構、あやふやな基準だと思うんですけど、前例かな？こういうことをしたら、例えば、相手を殴ったとかだったら、もう、4試合くらい出場停止になるとか。で、それが、故意なのか、まあ、うっかり一時の感情に流されたのか、みたいな。最後の方のヴェルディは意地を見せてたね。もう石浦大河のやつはゴールで良かったと思うんだけど、なんか見返したらオフサイドなのかな。ということで皆さん今日はお疲れ様でした。今日も見てくれてありがとうございます。よかったらチャンネル登録とか高評価お願いします。いや、なんか、すごい、楽しい。みんなと見るヴェルディ。そのうち、スタジアムに行ってみた動画も、作りたい。あ、グランシャリオさんも、コンリリア、お釣りリアでした。あと、メインチャンネルの方も、よかったら、チャンネル登録をお願いします。今度サッカーゲームやろうかなって思います。やろうかなって思います。メインチャンネルの方でサッカーゲーやる予定。今週に。それでは、お疲れ様でした。またね。皆さん、マテラッツィに頭突きしたら、確かあれはね、2試合だったと思います、示談は。2試合だったかな。で、引退なんで、社会奉仕活動をしなさいって命じられたはず。4試合だったかも。4か2か。ちょっと、あやふや、わかんない。それでは、次は、水曜日にまた、お会いしましょう。ありがとうございました。よいしょ。
見てくれて本当にありがとうございます。よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。それじゃまたね。おつりりあでした。はい、お疲れ様でした。